どうもベニマルでございます。皆さんビートロニクスというブランドをご存知でしょうか。このいかついルックス、そして中の基板までもがいかついことでも有名だったりするブランドですね。自分も最近まで存在は知ってたものの使ったことはなかったんですが、この CB というペダルがめっちゃ面白かったので紹介したいと思います。簡単に言うとアナログのコーラスをデジタルで制御していろんな音を作ろうみたいなペダルなんですけど、もはやコーラスと言っていいのかわからないぐらいえぐくて面白いサウンドが作れるペダルになってます。どういうことなのか早速見ていきましょう。最初に CB でどんな音が出せるのかざっと聞いてみましょう。こんな感じでトラディショナルなコーラスと見せかけて一癖も二癖もあるエグいサウンドを作ることができます。この CB 大きく分けて2つのエフェクトをかけれるんですけど、一つがコーラスで、もう一つがピッチをゴリゴリ変化させるハーモというエフェクトになってます。まずはとっつきやすいコーラスから見ていきましょう。この CB デジタル制御でプリセットとか MIDI とか使えるんですけど、サウンドとしてはアナログ BBD を使ったアナログサウンドになってます。で、一つの大きな特徴がこの左のランプスイッチ、これを踏むとパラメータを動かせます。コーラスとしては3つのモードがあるんですけど、これがどれになってるかでこのランプを踏んだ時のサウンドが変わります。ロータリーならスピードの切り替え、デプスならデプスが変化すると分かりやすいんですけど、面白いのがこのスティング。我々の知ってるコーラスとはだいぶ違いますけど、このスティングモード、アナログディレイを発信させた時みたいな、そんなサウンドが得られるモードになってます。こんな感じで2つのつまみがそれぞれディレイタイムとフィードバックみたいになってますね。ディレイの発信といえば、ディレイタイムをグニグニしてギュワンギュワンさせるのがかっこいいわけですが、それをこのランプスイッチによってできるようになってます。
このアナログらしいぶっとい発信が良いですね。この CB 分かってるなぁと思うのがランプのカーブを変えられます。普通に行って戻ってだけじゃなくて、踏むたびに AB をガラッと切り替えたり、離すとすぐゼロに戻るモードもあったりして、ギューンと上昇するようなサウンドとかはパッとゼロに戻せるので飛び道具として使いやすいですね。こんな感じでアナログなコーラスとしてはもちろん、スティングモードかなり使い手の腕が問われるエフェクトになってます。で、後半はハーモというエフェクトについて、こっちもコーラス同様3つのモードがあるんですが、まずは聞いてみましょう。なかなか雰囲気がありますね。2つの音程を行き来するデュアル、シーケンシャルなアルペジオで、アルペジオをさらに不規則にしたマッドみたいなイメージです。アルペジオモードとかはいろいろパターンがあって、適当に回すだけでもなかなか面白いです。単にピコピコするだけなら割と他の機材でもできるんですが、 CB のいいところはやはりフィードバック、アナログならではの歪んだ発信によって何とも言えない雰囲気がにじみ出ます。ランプを踏むとシーケンスが止まって発信し続けたりできますね。こんな感じで CB いろいろ面白いんですけど、じゃあ実際どう使えばいいんですかということで、自分が気に入っている使い方を紹介したいと思います。一つがファズとか強い歪みとハーモエフェクトを組み合わせるとめっちゃかっこいいです。デュアルモードのピコピコのスピードを動かしながら弾いてるんですけど、なんかえぐいロータリーみたいでインパクトありますよね。ちなみにエクスプレッションペダルをつなぐとランプスイッチと同じことができます。ランプだとオンかオフか01なんですけど、エクスプレッションペダル使うと中間で止めたりとか動かすスピードも自由にできるのでより楽しいです。あとこの CB、 あんまり理屈でどうこうというよりフィーリングというか、アルペジオモードとかね、適当にグニグニするだけでも楽しいというか雰囲気のあるフレーズができます。あとはいろいろ変わったサウンドを中心に紹介してきましたけど、普通にミディが使えるアナログコーラスとしてもグッドです。時に飛び道具で、普段はアナログコーラスみたいな、そういう使い方もいいんじゃないかなと思います。
ってことで CB の紹介でした。スティングモードとかハームエフェクトとかこれまでない雰囲気を持ったエフェクトなのでどう使うかね腕を問われるペダルだなと思います。アナログならではの発信がねいい感じに雰囲気を出していてド派手で一風変わったサウンドを出したいという人にはかなり刺激のある機材だと思います。このビートロニクスというブランド CB に限らず結構クセ強なラインナップばっかりでこのファズなんかも結構キレキレなサウンドで良さげです。今後もぶっ飛んだペダルをいろいろ作ってくれそうで楽しみですね。 CB デザインもめっちゃかっこよくてテンション上がるので気になった方はぜひ触って、裏もね開けて基板なんかも見てみてください。ということで今回も終わりたいと思います。ありがとうございました。